1年で一番お得な7日間です。ぜひこの期間にですね、コロナ対策も万全しておりますので、きちっと対応しておりますので、ぜひたくさんのお客様のご来場をお待ちしております。みるみるランド、皆さんこんにちは、カタリストレーナーです。今回は三重県ダイレクトカードさんでやってきました。桃田所長、今日はよろしくお願いします。お願いします。今回ですね、桃田所長にみるみるさん来てくださいよってね、声かけていただきましてやってきたんですけれども、なんか呼んでいただいたわけをちょっと教えていただきたいんですが、はい、じゃん、じゃん、年に一度、年に一回しかありません。年に一度のなんとダイレクトカーズでやる初売りです。初売りですのね、ことをやるよっていうので聞いて、ちょっと今回来てよって呼んでいただいたんですけど、なんとね、もう気合入りまくりなんですよ。もう桃田社長の気合入りまくりで7大特典ついちゃうよっていうことなんですが、ちょっとそこら辺詳しく教えてください。はい、まず期間中ですね、ご制約いただいたお客様も全て対象なんですけど、はい、まず新車のシャンピングハイエース、はい、ご制約ですとなんとオプション全部上げちゃうっていうキャンペーンがあります。上げちゃうキャンペーン、すごいんですよこれ。カーナビとかETC とか、はい、ドライブレコードとか、はい、フリップダウンモニターとかバックカメラ、こんなのがもう全部上げちゃう。必要なやつじゃないですか。はい、絶対つけるやつですよね。そうなんです。それいくらぐらいですか。そう、これいや結構いきますよ、かなり。かそう、結果、すいません、わかりません。滑ってますけど、はい。滑り、ね、さっき社員さんに聞いたら、15万くらい。もう、はい、僕はビビって、はい、ここオーバーするんじゃないかっていうのを、はい、上げちゃうんですか。上げちゃう。ちょっと工賃はいただきますけども、はい、でももう基本はプレゼント。プレゼントですか。はい。はい、うわすごいですね。はい。全部。ハイエース買った新車で買った方にはあげちゃうそうです。はい、はい、そして特典2が福車、はい、初にちなんで福車っていうのを用意しました。これは新車もそうなんですけど、あとうちのデモカーとか、未使用車、そしてあと中古車の即納車ができる車、うんうんうん、すぐできる車をご用意させていただきましたので、うん、これはもう納期をすごく長く待つことなく乗れるお車でございます、うん、はい、買ったら契約したらすぐ持って帰れるっていうやつですね。その日にはねちょっと名義変更しなきゃいけないんで、そのままも買いましたんじゃーっていうのはちょっとできないんです。ちょっとやっぱりお車の登録ですんでね、車庫証明とかも必要なんで、必要ですね。はい、はいはい、ちょっと焦りました。はいはい、そして特典さんがなんと金利が安くなります。金利、はい、ね、オートローンでご購入の方は新車がなんと 1.9% で180回払いまでできます。おお、はい、1.9% で中古車は 2.9% から。おお、はい、だいぶここら辺ももうジャーンとあります。もう1年に1回ですからね。はい、そして特典4が、はい、新車と中古車のご制約のお客様に後ほどちょっと見てもらいますけども、はい、アウトドアのグッズまたは豪華家電製品が必ずもらえます。必ずですか。はい、抽選で引いていただいて必ずもらえます。はい、絶対ね、車買ったら欲しいやつですね。はい、嬉しい。そして特典5と6はお見積もりプレゼント、ご来店いただいてお見積もり取っていただいた方だけで、はいはい、私どもねレンタルキャンピングカー三重店っていうのをやっておりまして、はい、キャンピングカーのレンタカーを1泊2日、はい、24時間です。これを3名様まで宿泊無料。お、そしてさらにはカーグッズ、はい、たくさんさまざまカーグッズをして、こちらもプレゼントをさせていただきます。あ、なんかもう外れないですね。はい、で、最後は特典7、ご来場プレゼントで、はい、こちらもうどんとか、はい、みかんとかたくさん食べ物をご用意してますけども、はい、なんて言うでしょう、来ただけで、そう、巷で、うん、そうです、今年映画でちょっと名前出しちゃうと怒られちゃうんですけど、すごくアニメの有名だった、そうですね、有名だったやつです、はい、のグッズもたくさんご用意しました。はい、なんでお子様にはそういうおもちゃとかお菓子もたくさんご用意しましたので、ご来場いただくだけでいただけるプレゼントをたくさん、すごい、これ来ただけで7大特典楽しめちゃう、はい、7大特典考えてるんです、はい、しかも期間が2021年の1月3日から1月11日まで。なお
1月、5日と6日はお休みになりますんで、7日間、7大特典スペシャルな7日間。おお、ということで商品をちょっと見ていただきましょう。はい、はい、もうめっちゃありますよこれ。あっ、すごいでしょ。これ全部だから、車をこの期間にご制約いただいたら、もうさまざまスイッチからも何からもドカーンと、もうアウトドアのバーベキューコーナー、こんなのもめっちゃいいですね。めっちゃいい。もう ロゴスの商品があるとか、もうすごい、はい、もう全部欲しい。ドーンと持ってけ泥棒です。すごい、はい、これね、来て制約したりするとこういったものもらえちゃうんですね。はい、防災グッズもありますね。今大事なグッズですからね、はい。あとなんかもうひげ剃りとか、もう分かりません、もう本当に大量になります。大量ですね。この山がもうそのために一角です、はい、もうちょっとこうやって用意されてるんですね。はい、いや、じゃあもう来たらもうダイレクトカズさん、もうぜひね、はい、あのお車見に来るだけで、もううどんとかみかんとかね、お菓子ももらえちゃうし、はい、でそれでいてやっぱりここの期間来たら、やっぱり皆さんに楽しい車が見れるわけじゃないですか。はい、でもちろん制約いただいたらこういうグッズもいろいろ尽くしということで、さようでございます。もしあの今までね、気になってたな、ダイレクトカズさんのもの欲しいなって思ってた方は、この期間にやってきたら本当にお得に買えちゃう。これポップコーン機もありますよね。今見てびっくりしました。はい、すごい楽しいということなので、はい、これからね、こちらの会社の、説明ですとか、いろいろ工場をね、作っているところを拝見したりですとか、あとはこのね、特典である福車の方も取材させていただきますので、この後順次出していきますので、ぜひね、この後のみるみるランドの動画をチェックしてみてください。1年で一番お得な7日間です。はい、もう本当になんかもしつこいようですけども、ぜひこの期間にですね、あのコロナ対策も万全しておりますので、きちっと対応しておりますので、ぜひたくさんのお客様のご来場をお待ちしております。みるみるランド、ダイレクトカズさんの会社を訪問させていただくという企画で、船入りさんにいろいろご紹介していただきます。船入りさん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。ダイレクトカーズの広報、船入りさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。たくさんキャンピングカーがすごい止まってるんですよね。そうですね、展示車と、あとはお客様の車もありますが、はい、ここはどういった用途の敷地になってるんですか？はい、こちらは主に、まあ、新車館といいまして、まあ、新車のハイエースだとか、はいはい、あとはまあ展示車ですよね、はい、の、トリップとかのキャブコン、うん、そういったものが展示してあります。お、ハイエースがやっぱり多いですね。これ何台ぐらい止まってるんですか？どうでしょう、こっちだと20とか30近くは止まってますね。お客さんここに来たらもう中とか自由に見れるような感じですか？そうですね、まあ、一度それこそ店舗の方に顔を出していただいて、うん、で案内をさせていただくことがやっぱ多いですね、はい。でまあ、実際にこの中にもあのお客さんのお車も、まだ仮装前のお車ですね、うん、入庫してきたばかりのお車とかも置いてあったりはするので。あ、なるほど、はい、とりあえずその見れるものとお客さんの新車が置いてあって、はい、ことが多い。そうですね、こちらは、ま、中古車とあと、ま、これ展示車のうちのモビリティホームなんですけど、そうですね、ま、一番道路沿いからこう見えるところなので、ド派手な大きい、はい、キャンピングカーを目につくように置いてある。もうキャブコンだといかにもキャンピングカーっていう感じがして。そうですね、ショースペースみたいな感じですかね。そうですね、はい。でここ広くって、すぐそこがねもう事務所になってらっしゃるんですよ。で事務所でそこまで接客できるようなスペースがあるので、ちょっとそこを拝見させてもらいたいと思います。はい、で実はすごい広くって、今ねスタートしたのがそこのね敷地だったんですけど、向こう側にも敷地があって、向こうはねちょっと作ってる工場とかもあるそうなので、一回ね事務所を拝見してから向こうにも行きたいと思います。はい、ちょっとした、まあ、テラスをご用意してて、今ちょっと寒いんであれですけども、夏場だとここに
ちょっとした木の机とか置いて、はい、ちょっとしたカフェスペースにしてます。はい、いいですね。で、冷風機とかも各所置きながら。じゃあちょっと涼みながら休憩しつつ見れるみたいな。そうですね。ゆったりとしたスペースになって。はい。ああ、いいな。すごい。これ面白いですね。これダイレクトカーズショート面白い。しかも切れてますよ。いってれー、はい、切れます。はい、 あ、なんだこれ何ですかこれは。 UFO キャッチャーですか。すごい。ですね、ちょっと今新春の準備中で。あ、ちゃんと動くんですねこれ。そうなんですよ。へえ。しかもなんかあの後ろの方がちょうどいい感じで。おお、持った持った。神社っぽくなってる。なので、まあ、来店いただいた方、まあ、はい、お子さんですかね。主にお子さんにもちょっと楽しんでもらえるような、はい、そういうもの。スペースになってるんですね。そうですね。UFO キャッチャーとかもあるぐらい遊べるぐらいね、ダイレクトカーズさんいろいろ準備してお客さんのね、ワクワクを提供したいということで。見せていただきました。はい、じゃあ中入ってみましょうか。はい、中行きましょう。あ、ねえ、ちょっと待って待って待って。ここミルミルランドさん書いてあります。本当だ。ウェルカムボードありますよ。嬉しいですねこれ。嬉しいですね。保護者の方はこう花丸みたいな。そうですね、枠がつきます。そうですよね、保護者楽しいですからね。はい、そして中もすごいんだよね。こちらもジム、ね、そうですね、ジムスペースになっております。もうちゃんとメリークリスマスね。でちゃんとコロナ対策でマスクとか消毒とかできるような状態になってますね。そうですね、そうなってます。スタッフの紹介が、はい、スタッフ紹介 いっぱいいらっしゃいますね。そうですね、制作のスタッフと、あとは案内させてもらう営業スタッフと、はい、しかもちゃんと誕生日とか、ね、好きな食べ物とか書いてある。え、ちょっと待って、桃田社長何気に酢の物好きらしいですよ。そうですね本当だ。酢の物とか、あと海鮮系とかめちゃくちゃ好きですね。あ、でもちょっと好み合いますね。こちら奥さんですか。あ、そうですね、はい、ちょっと単塩来てますけどね奥さんは。私も単塩大好きですけど、ね、食べに行きました。いいな、いいな、いいな。あ、そして船入さんはサーモンってことで。そうですね、僕サーモン大好きです。いや聞いてみないと。そしてプレゼントルームっていうんですかね、秘密のくじ引き。そうですね、まあ、お子さんにこう喜んでもらえるような、うんうんうん、いろんな仕掛けがしてありますね。で、こっちかわいいですか。これすごいなと思って、かっこいいホイールがガンガンガンって並んでて、さっきね見せてもらった時にこの車のホイール見たなって思ったんです。そうですね、自社ブランド。はい、自社ブランドのものを置いてあります。じゃあこちらのダイレクトカーズさんの出しているブランドでブルームっていうのがあって、それこそのものをここで全部入れるってことですね。そうですね、まあ、いくつかピックアップして置かしてもらってます。はい、すごい種類が豊富ですね。そうですね、カラーバリエーションをいくつか持っております。ここにはパロッツェリアの、これモニターですよね。これだからあの電源入れればちょっとどんな風に動くのか試せるっていう。だいたい大きさとか、はい、そういったものを見ていただければ。こちらが商談のスペースと、そしてその商談中ですね、あのお子さんが遊べる空間を。いいですね、はい、優しい。だってこういうのあるかないかでね、全然お子さんが落ち着いてね遊べればね、商談もスムースにね。そうですね、集中してできますもんね。お子さんそのやっぱりお話ししてる間やっぱり退屈しちゃうので、ちょっとでも退屈しちゃうので、こういう空間とやっぱりいろんなおもちゃと、あと DVD も見えるようにして。これゆっくりお母さんが遊べるっていうのは。こっち方見るとね、商談のテーブルがあってすぐ隣ですよね。そうですね、この感じ
自然でバイエースのいろんなパーツが見れるようになってますね。これもすごいいい。やっぱりカスタムしたいなみたいなお客さんのニーズとかも、でこういうパーツがありますよって、そうですね、カタログじゃなくて見せることができる感じですね。こうやって置いてあるので、これってつけれるんですか？これさ、絶対さ、ここで商談しててこれ見たらつけたくなっちゃう。そうなんですよ。なんで僕とかはなるべく自分がこっちに座ってこう見えるようにとかちょっと考えちゃいます。そうですよね、はい、まあ、あの実際にあるので、それこそ、まあ、イメージも膨らみやすくて、はい、そうなっていうのね、なんかこの商談のところの背面が全部ね、こんな感じになってるので、でも本当にいろんなものをカスタマイズできるので、それもったいないですよ。すぐに分かります。では外の方にもう一回戻っていきましょう。はい、みるみるランド、今度は工場のスペースをお願いします。はい、こちらが工場のスペースですね。道を挟んでの反対側、なんか結構敷地が広いですよね。そうですね。そうなんですよ。これお揃いじゃないですか？看板と、あ、本当だ。お揃いになってます。それとね。あれと、あとまあ他も看板をつい最近新しくしまして、でこっちには載ってないんですけど、向こうにはちょっと見にくいんですけど、アルミがうちの16インチ の、 あのシーバっていうものを先ほど見ていただいたものに変わってるんです。なるほど、はい、凝ってますね。すごいですね。これちょっと、あまり知られてない隠し情報です。これは分かんない。聞かないと分かんない。聞かないと分からないですね、なかなか。はい、でこちらのスペースは、お車は基本的に作ってあるものが今こんなに並んでるんですか？作ってる途中ですね。作ってる途中の、はい、作業途中のものがこちらには置いてあります。はい、でここから道路に向けて置いてある展示車、はい、これが中古車。あ、はい、じゃあ中古車のスペースになってるんですね。はい、なんか形おかしくないこれ。すごいですね。これはそうですね、だいぶ前のうちの展示車で活躍しててくれたものですね。なんか新幹線かなって、なんかロボットかなみたいな。なんかちょっとガンダムチックな、ね、ちょっとガンダムチックな、うん、こんな感じで中古車も取り扱いしてらっしゃるってことですね。そうですね、はい。じゃあ早速、じゃあ今度はこの中拝見させていただきますか。はい、作業中ですかね、ね、まさに。ここは何を作業中ですか？ここは木工室になってます。はい、家具だとか、はい、フローリングだとかの、はい、木材をカットしたりします。はい、組み上げたりする場所になってます。すごい手作業で頑張ってやってらっしゃいます。そうですね、今ちょっとね、機械が回っているので、工場も拝見していきましょう。おお、本当に止まってますね。そうですね。これなのに機械が置いてあるですね、一つ一つの荷物ごとに分けたり、あとお客様ごとにちょっと分けて、はい、管理してます。おー、ネットが足りなかったりとか。あ、あれは何ですか？あれはタイヤの組み付けの、はい、機械ですね。そうなんですね、はい、これでタイヤ組み付けするんですか？そうですね、アルミホイールとタイヤを合体させる。あ、そうですね、通常こういう風に置いてあるのを、はい、こういう状態にするやつってことですか？そうですね、はい、見つける。ここは何人ぐらいで作業されてるんですか？こっちはそうですね、6人、7人あたりで、はい、まあ、いろんな工程を分けつつ作業してます。あれ、組み上がっていくとかっこいい、こんな風にだんだんなってくるわけですね。
な作業をして、まだめちゃくちゃ作業系ですね。青本もまだ、はい、いっぱい車があってっていう、まだ全部作業途中で、ここでね、ダイレクトカズさん の個性的な車両がどんどん出来上がっていくのかと思うとワクワクしますね。そうですね、目の前があれなんですね、オートバックスなんですね、向かいからの。そうですね、はい。でなんかちょっと部品足りない時とかも必要なら、まあ、そうですね、あのそれこそうちにないものだとか、そういったものはそれこそ洗車グッズとか、そうですよね、はい、そういったものとかもオートバックスさんで、はい、買われる方はいらっしゃいますね、そのまま、はい、そうですね、はい、そうですね、そういう使い方もできるみたいなので、はい、あとこのねお車キャブコンなんですけども、中古車ではあるんですが、こちらはねレンタルできるそうなんですね。はい、そうです。はい、どんな感じでレンタルできるんですか？レンタル方法としましては、はい、うちのダイレクトカーズのホームページの下の方にレンタカーのレンタルキャンピングカー見えっていうページがありますので、そこを開いてもらって、で、まあ、カレンダーが載ってるので、そこから、まあ、情報を見てもらえればなっていうふうに思います。はい、こちらのキャンピングカーも一応ね、買う前にどんな感じなのかな、キャブスポーをちょっと試してみたいなとか興味のある方はこちらもレンタルすることができますし、もう一台ですね、別のハイエースベースのお車のキャブコンもご用意されているということなので、レンタルされた方ぜひね、こちらのダイレクトカーズさんでもお使いいただけそうなので、興味のある方はチェックしてみてください。よろしくお願いします。お願いします。